ミュージシャンから見て娘さんの現状ってこう、さっき弾いた曲スカネガイドなんかは、うん、僕が高校生の時に弾けなかった曲だったりずっとサイドがあるね、娘、はい、全部ぐらいですね。ちっちゃければちっちゃいほど覚えるってことだよね。頑張った。